棒磁石を使ってリング型磁石の N 極と S 極を調べます。リング型磁石の N 極を上にして鉄球を3つ同時に乗せて様子を観察します。リング型磁石の S 極を上にして鉄球を3つ同時に乗せて様子を観察します。